すぐの夏休み、どこかの時空にあるかもしれない世界。まだ少年のすぐりとオーガポンとモモワロウが織りなすあの夏の思い出。山を登ればオーガポンと交流し、里を歩けばモモワロウと交流する。オーガポンを鬼様と気がつかなかったすぐり。モモワロウをただの可愛いポケモンと思うすぐり。2匹とそれぞれ交流し仲良くなっていく。そして夏祭りの日に2匹は出会い、たくさん笑ってたくさん泣いて、たくさん喧嘩して仲直りしたくて、みんながみんな寂しくて、あの日の夏をすぐりは忘れない。みたいなゲームがあってもいいと思うの。DLC ではホームウェイ組、ブルベリ四天王幼少期の姿が遊びに来るでもいいと思うの。いいと思う。毎日のすぐりの日記を楽しみにしていいんだろうな。北上の蒸し暑そうな夏をもっと楽しみたいよね。北上のフィールドの作り込みすごいよね。日本の風景をアラスで走り回るのが楽しい。ヘラクロスとカイロスで虫相撲、エメンが面白すぎるだろ。手持ちのゲットイベントとかありそう。2匹は出会いって嫌な予感しかしないんだが。モモワロウブス、オガポンブス、スグリカ。スグリカ決めある？ダークライは？私の心は夏模様音符。新ポケモン、風あざみ夢花火。表祭り良いかがり。8月32日バグだと思いきやギラテナの反転世界だった。OP は本編と同じ年齢のスグリが日記帳を発見するところから始まるんだ。ここのオガポンとモモワロウは当たり前のように人語喋ってそう。エンディングによっては北上がダムに沈んだりスグリが社畜になりそう。オーガポンエンド、モモワロウエンド、北上崩壊エンド、とかもありそう。ギャルゲーかな？お面職人を継ぐ、一種でチャンピオンになるエンドもありそう。声優、お昼またそうめん。飽きたんだけど、